皆様おはこんばんちゃでございます。デコスケです。本日はですね、うちのお父さんが乗っている車13年ものになる日産エクストレイルの修理をやっていきたいと思います。修理の内容はですね、先日うちのお父さん車庫入れに失敗してしまってドアミラーをやっちまいました。まあこのようにですね壊れております。13年乗ってきてですね、大きな事故もなくこれだけで済んでいるので、本当綺麗に乗っている方ではないかと思います。ただこのようにミラーが壊れておりますので、どうするかなんですが、うちのお父さんこの車を購入時このミラーをオプションで購入していたんですね。これカメラ付きなんですよ。そうなんです。もともと付いていた純正のドアミラーをですね、大切に保管していました。ということで今回はその保管していたドアミラーを付け替える作業をやっていきたいと思います。ではスタートです。
皆様いかがでしょうか。こんな感じでですね、綺麗に取り付いてくれました。さすが純正品ですね。作業の方もですね、何のトラブルもなくスムーズに終わってくれました。今回は非常に簡単だったですね。唯一ですね、懸念材料だったドアの内張りの剥がしですね。やっぱりこれ13年乗ってる車なんで、ピン折れとか多発したらどうしようかと思ったんですけど、そんなこともなくほんとスムーズに終わりました。今回の動画を通してですね、良かった、参考になったと思われる方はぜひ高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは今年もこんな感じでですね、いろんなことに挑戦してやっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それではまた次回作でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。